アマチュア左腕ナンバー1とも評価され、今年のドラフトでは目玉になると言われている金丸夢人選手。今回は今年ドラフト注目の金丸夢人選手のエピソード50選を紹介します。関西大学で154キロを記録する本格派左腕。関西学生リーグでは通算39試合に登板し20勝3敗、防御率 0.88 と圧倒的な数字を残している。177センチ77キログラムと決して大きな体格ではないが、打者からは大きく見えるという。大学1年の秋からリーグ戦に登板し、2年春、3年秋、4年春に防御率1位の成績を残す。2年秋と3年秋に最優秀選手にも選ばれる活躍で、早くもプロからの注目度が高い投手となっていた。毎年のようにベストナインに選ばれる常連で、タイトルを総なめにしている。その活躍が評価されて、侍ジャパン大学選抜にも選ばれ、欧州代表戦に先発して2回パーフェクト、4奪三振の活躍を見せた。父親に背中を押されて小学校1年生の時に野球を始めた。父親は兵庫県の高校野球連盟に所属しており、なんと14年間にわたり甲子園大会の審判を務めてきた姿を見てきたことが大きく影響を与えたという。幼い頃から父親と同じ甲子園という大舞台に立つことを目標に掲げていた。しかし新型コロナウイルスの影響により、最後のチャンスだった高校3年の春夏大会中止となり、大きな夢は叶わなくなってしまった。しかし、自室でトレーニングに励む日々を送りながら、県大会の代替試合として実施された独自大会への準備を怠らなかった。するとその大会で父親が球審を務める試合で先発投手としてマウンドに立った。父が球審として投球を見て、この投球なら甲子園に出場する選手と遜色がないと言ってもらえた。14年間も数多くの投手たちを見てきた父親の言葉には重みがあり、揺るぎない自信をつけることができた。プロ志望届を10月1日に提出。プロに行って活躍をすることが最大の恩返し。勝利投手になってウィニングボールを父親にプレゼントしたいと夢を語るとともに、きっかけをくれた父親への思いも語っていた。ドラフト前では最後の大会となるラストシーズンでのリーグ優勝と、2年秋以来で2度目の出場となる神宮大会への出場を目指すこととなる。大学野球の集大成を発揮する最高の舞台を作る投球が期待される。最後の大会で活躍を見せたいというのには理由があった。今年の夏の甲子園大会で父親が14年の審判生活にピリオドを打ち、最後の雄姿を母親と共に甲子園球場で目に焼き付けたことが大きかったという。中学時代の卒業文集に、お父さんが野球の試合を見に来てもらえないことが寂しいと書いたこともあったが、父親が息子の大学最後の試合は全部見届けたいと語っており、活躍する姿を見せたいと思っている。幼少期から身長が小さく、小学生の頃には背の順でいつも一番前が指定席だった。進学した神戸市立新興立花高校進学時でも150センチ台で、体重も50キログラム台というかなり小柄な体型だったという。しかし上級生になる頃には体格も急成長していくことになる。3年時に身長も入学時から20センチ近く大きい177センチで、体重も77キログラムまで大きくなり、他の同級生と比べても変わらないほどの体格になっていた。高校時代は決してすぐに先発として活躍できたわけではなかった。2年生の夏に初登板を果たすものの、いずれもリリーフ登板で3試合に登板し、13回を1失点と結果を残すことで徐々に力をつけていった。球速も130キロ後半を記録するまでになっていたが、強豪校の壁は厚く、夏は4回戦で敗退だった。上級生が引退して最高学年となった秋の予選大会も予選敗退と悔しさが残る結果になってしまった。冬期間では自らに厳しいトレーニングを課した。その結果はすぐに現れて、球速がついに140キロ台を記録するまでになり、秋大会時に比べて5キロも自己最高球速を更新してみせた。コロナ禍で独自大会となった最後の大会では八強入りを果たしたものの、大会打ち切りによって最後の夏を終えてしまうこととなってしまった。甲子園出場もなく、高校時代は全国的には無名の選手だった。故郷から近い大阪の関西大学へ進学を選び、野球部でさらなる成長を決意した。よりレベルの高い環境で野球漬けの毎日を送ることとなったのだが、その環境がより選手としての能力を急成長させていった。公式戦デビューは入学から半年経たずして訪れた。秋の公式戦第3節、近大との2回戦でリリーフ登板した際に、ストレートがなんと151キロを記録し、自己最速を10キロ近く上回る成長を遂げていた。華々しいデビューを飾ったことで一気に注目を集める選手として名前が知れ渡った。2年生になると春大会で先発投手を任されると、無四球完封を達成し、しかも17奪三振を奪う快投を披露してみせた。
活躍がチーム内評価が急上昇し、秋大会からは先発の一員としてリーグ戦を戦うこととなった。その大会でチームのリーグ優勝に大きく貢献し、 MVP とベストナインを獲得し、チームに欠かせない存在となっていた。4年生になってさらに投球に凄みが増してきたことを成績が物語っている。春のリーグ戦では先発を中心に6試合に登板し、39イニングで自責点0の防御率 0.00 という驚異的な数字を残していた。今年の4月に行われた京都大学との試合では8回1失点ながら味方の援護に恵まれず敗戦投手となった。これで2年春から続いていた自身の連勝記録が18でストップして、大学通算2敗目を喫した。初戦ということもあて難しい試合になることは分かっていたが、粘れなかったのが課題。すぐに切り替えて勝ち点を取りに行くと、後ろを向かず前だけを見据えている気持ちの強さが感じられた。連勝記録は関西大学 OB の山口氏が持つ21だったが、届かなかったことに対してはもちろん狙えるなら狙いたかったが、運もあるので切り替えて次の試合で勝てるように頑張ると切り替えていた。ドラフト会議では地位指名の競合は言われており、予想では5球団近くが指名をするのではないかという声が上がっている。中でもセ・リーグの巨人、阪神、ヤクルトが熱視線を送っているという報道が出ている。パ・リーグでは日ハムが2名体制で試合を視察するほど注目している。スカウトだけではなく、栗山 CBO が直接ネット裏から視察するほどの熱の入れようで、評価もかなり高いことからも1位指名が予想される。日本代表監督にもなった栗山 CBO の金丸を見た感想は、ここまで完成されているんだなという感じ。力むことなくあれだけのスピードボールを投げられる、これだけレベルの高い左腕は久々に見たと絶賛。伝統の関幹線で先発登板していた5月の試合で腰の骨挫傷を発症してしまうアクシデント、この影響によって秋季大会全試合での先発回避が決定し、リリーフ登板に専念せざるを得ない状況となってしまった。怪我の影響もあって、6月の大学日本代表選抜合宿への参加が決まっていたものの、1ヶ月の安静が必要という医師の診察を受けていたために強行参加を考えていたが、辞退という悔しい決断をした。この決断を下した際のことを金丸は、行くつもりではあったんですけど、思ったよりも回復が遅くて、自分は無理をしてしまうタイプなので、今後のことも考えて辞退することにしましたと胸の内を語っている。秋季大会のリーグ戦では、チームのためにリリーフ登板ながら連投をして、故障の心配を感じさせない投球をスカウト陣が見守る前で披露。連投となった近大戦でも、8回から今大会3イニング無失点の好投を見せた。秋季大会も8試合12イニングを失点で、無失点を継続している投球でチームに貢献しており、最終戦への意気込みも、日本一を目指しているために絶対関学大の優勝を阻止しますと強く語っている。3年の秋大会は失点が2、4年の春大会は無失点、4年秋も無失点ということで、3年の秋以降の記録は104イニングで自責点に、防御率が 0.17 という投げればほぼ無失点という回答を記録している。先発回避の理由には投球に対する幹部への負担軽減もあるのだが、関西学生リーグでは投手が打席に立つために打撃時スイングすることで大きな負担をかけるリスクを回避するという側面も持ち合わせていた。故障は今回の腰だけではなく、3年の春には右膝の故障を経験していた。自身にとって初めての大きな怪我で、投げられない焦りも重なり、無理をしたことによって完治までに時間がかかってしまった。その経験から自分の体に無理をさせすぎないように意識するようになったことで、今回の腰の故障のないも、もう一度自分を見直せる時間だった。基本に帰ってしっかりと体を見直せることができたと語っている。今年の3月に行われた侍ジャパンのトップチームへの招集が井端監督からサプライズ発表された。本人は嬉しいという気持ちが一番にある。日の丸のユニフォームを初めて着るのでワクワクしてますと語った。井端監督は金丸について、ボールのキレもそうですし、一番はコントロールだと思う。どの球種でも勝負球にすることができる。大学生でこのような投球ができるのは素晴らしいと絶賛した。中でもソフトバンクホークスの和田毅投手が自身のインスタグラムに写真付きで、金丸投手すごいとストーリーズに投稿したことで、一気に金丸の存在が野球ファンに広がることとなった。侍ジャパンのチーム合流後にオリックスで同じ左腕の宮城と交流した際に、様々なアドバイスを受けたと語っている。プロ入りを果たし、プロの世界での共演が行われる日もそう遠くはなさそうである。侍ジャパンのメンバーとしてリリーフ登板も経験、2回を完全投球という内容で2者連続三振を含む4奪三振と素晴らしい内容に、 SNS などから数多く絶賛する声が上がる事態となっていた。
大学生でトップチームに参加するまでになったのは、大学生になってからの急成長が大きい要因となった背景には、関西大でアドバイザリースタッフの阪急で活躍した山口隆氏との出会いがある。同じ高校の OB であった山口氏に、ワインドアップで投げてみろと言われたことで、もともとノーワインドアップで投球していた金丸の投球はすぐに球威、球速が格段にレベルアップする結果をもたらせた。グローブの内側に魔球イーグイと刺繍されている。イーグイとは金丸が考えたエグイの進化系という造語で、分かっていても打てないような魔球を投げられる投手になりたいという願望がこもっている。好きな料理は母親の作ったハンバーグだという。栄養を考えて作ってくれる母親の手料理にパワーをもらっているといい、中でもハンバーグだったら5個でご飯5杯はいけるというほどの大好物だと語った。アイスのパルムが好物だと語っている。幼少期から野球の練習で疲れた帰り道にアイスを買ってもらえることを楽しみにしていた。母親がよく買ってくれたらしく、おねだりもたびたびしていたらしい。取材陣から好きな球団はという質問をされた際に、兵庫県神戸市出身ということもあて言葉を濁しながらも、阪神とかオリックスは関西なのでと回答しつつも、プロ入りは全球団 OK の姿勢をとっている。阪神ファンなのではという噂が広がっているが、実際のところ本人からの明言はない。幼少期から甲子園球場によく観戦に行っていたことや、父親が甲子園で審判をしていたことでその噂が広がったようだった。ドラフト競合をするほどの選手と騒がれていることに対して、本人はプレッシャーにはならないという強心臓ぶり。プロで必要な胆力を持ち合わせたナンバー1左腕はの球団で羽ばたくのか期待される。今回は今年ドラフト注目の金丸夢と選手のエピソード50選を紹介しました。気になるエピソードはありましたか？コメントで教えてください。ご視聴ありがとうございました。